どうもこんにちは、漫画家のカッピーです。左利きのエレン、ブラパトなどを書いております。今日はですね、左利きのエレンって2種類あるんですよ。一つは有名な方、こちらですね、ジャンププラス版、あるいはリメイク版なんて呼ばれたりする方の左利きのエレン、全24巻発売中です。ほんでもう一つが原作版って呼ばれる方の左利きのエレン、一つの作品なのに2つバージョンがある。でこれ結構その初見の人が困っちゃうポイントだと思ってて、なんか左利きのエレンって漫画があるらしいと聞いて Amazon とかで検索してみたら、2種類出てくると。片方はなんかクソみたいな絵が汚えし、でも片方は24巻までしかない。原作版っていう絵が汚い方は30巻以上出てる。これどういうことなんだって思うじゃないですか。なのでその辺をちょっと、そもそもそれぞれ何なのかっていう話と、もう一つ多分読者の方も気になってる、どっち読めばいいんだ、どっち読むのがベターなのかみたいな話を、私なりのその、あくまでその書いてる側とはいえ読むのは皆さんなんで、あくまでその原作者のおすすめの読み方っていうのをちょっとお話しさせていただきたいと思います。そもそも、こっちの原作版っていうものが先に存在していて、その後にジャンププラスでリメイクされたっていう関係性なんですね。リメイクって最近多いとは思うんですけど、その無料でその、いわゆるそのインディーズ漫画を商業誌でリメイクっていうのよくあるじゃないですか。一番でかい例として、ワンパンマンとか、パッと思いつくと思うんですけど、ジャンププラスでも普通の軽音部っていう作品があり、最近ジャンププラスでもリメイクされて連載して好評を得てますよね。そういう感じで、そのもともとそのファンがいて人気があって面白いと評判の作品を、商業誌っていうフォーマットで連載し直そう、でその際に作画先生をお招きしようっていう形は、左利きのエレンだけじゃなくいろんな作品で、昔からあることだとは思ってます。ただ左利きのエレンがすごい珍しいなと思うポイントが、両方とも売ってるんですよ。多分探せばあるとは思うんですけど、その基本的に商業リメイクするときって原作版売ってないケースが多いと思うんですよね。ワンパンマンとかはワン先生版は Kindle も売ってないじゃないですか。でそこのその売っちゃってるかどうかが結構そのリメイクのハードルででかいところだと思ってて、本来その出版社からするともう売っちゃってるから、それをリメイクするのって嫌じゃないですか。初めて売るから売れるわけで、なんかその利益が分散しそうとかあんまり美味しくないですよね。そうするとだから主演者に聞きました。その大丈夫ですかつって、こっちをなんかその取り下げるのもやぶさかじゃないみたいなことを言ったんですよ。今思えばゾッとするんですけど、その、ジャンプラス版をより売るためにそのこっちの Kindle はもうなくしちゃってもいいぐらいですって言ったんですよ。それぐらいリメイク大事にしたいんでっていう。でも別になんかそれはいいって言ってくれて、だから相当懐が深いというか、いろんな作品が存在するジャンププラスだからこその多様性だったのかなと思うんですが、今思っても相当レアなケースだと思います。両方とも売ってるっていう、そもそもの成り立ちを説明すると、まず左利きのエレンは僕が、会社員を辞めて漫画家になるきっかけになった作品です。もともとケイクスっていうウェブ媒体で連載していて、そこの賞に受かって連載決定みたいになって、連載していいよって言われたんですけど、いいよって言われても会社員だったんで、そのなかなか週刊連載も こんな絵でさえ難しいなと思ったんで、本当に今思うとすごい勇敢というかすごいなと思うんですけど、これを書くために会社辞めました。本当にね、最初の頃なんて特に今も下手ではありますけど、その最初の頃その第一話とか、よくこの絵でこの絵に全ベッドみたいなこの絵に人生をかけるみたいな感じでよくやめれたなと自分ながらに思うんですけど、こういう状態でやめて漫画を描き始めた。
で最初は本当にもうななんか全然で、もともとその僕あのウェブ漫画で、しかもそのギャグ漫画でデビューしたんですよね。ギャグ漫画でデビューしたもんだから、そのまあ当時でもちょっとはいたそのまあさなんかフォロワーというか読者の人たちはそのみんなそのギャグを期待してるんですよ。だから結構その怒られましたね最初ね。ギャグを読みたくてあなたをフォローしているのにみたいな。まあ誰にも望まれてないと思いながら、まあ左利きのエレンを書き始めるんですけど、まあ書き始めて多分半年ぐらい経って、まあちらほらそのなんかまあいわゆる著名な方がその感想をくださったりとか、あの伊藤重里さんとか落合陽一さんとかクリエイターたちがなんか読んでくれているらしいぞみたいな。読者がすげえたくさんいたってわけじゃなくて、なんかよくわかんないけどすごい人が読んでるねみたいな、なんかそういう始まりだったんですよね。でその中の一人があのまあ超今有名人になってしまった、まあ、ジャンププラスの編集者林志平さんなんですけど、スパイファミリーとかチェンソーマンとかの編集者で、あの林さんがまあ見つけてくれてメールくれてっていう流れでまあ会うんですけど、まあまあちょっと話長くなっちゃうんで、その私のなんかプロフィール的なのはいつか、まあそれでジャンププラスで左利きのエレンリメイクしちゃいましょうよって林さんが言ってくれて、まあ今に至るっていう感じなんですけど、まあ、なのでその生い立ちとしてはまずこっちがあって、ある種私を漫画家にしてくれたのがこのジャンププラス版漫画家っていうか、まあ、講義で漫画家って呼んでるんですけど、漫画原作者商業誌での連載をやらせてくれたのがこのリメイク版なので、まあ始まりでありその、まあ、両方とも始まりきっかけの作品です。で何が違うのか、まあ、絵はもちろん違います。内容なんですけど、内容は相当近いです。カットしたエピソードとかはありません。多分僕が記憶してる限り、なんかそのつながなんか削除したシーンぐらいはあると思うんですけど、エピソード単位で不足があるとかは一切なくて、むしろそのリメイクに際してエピソードがだいぶ補完されてます。ストーリーの読み応えとか、ちょっと適切な表現かわかんないですけど、その一つの作品としての完成度はリメイク版の方が高いと思います。でこれってちょっと言い方の解釈に誤解があるかもしれないんですが、完成度というのは完結しているっていうのも結構一個大きいファクターで、ストーリーで言うと原作版って今第2部第3部って続いてるんですよ。でジャンププラス版の左利きのエレン全24巻って第1部なんですよね。でここがそもそも多分ご存じない人が多いところかなと。第2部以降はその、まあ、朝倉光一がいよいよその、まあ、リーダーチーム長になって、まあ、活躍していくっていうのが第2部以降の話なんですけど、まあ、なのでその一つのもうすでに完結してまとまった作品である。で加えて二船先生の絵が素晴らしい。多分本屋さん、まあ大きい本屋さんとか行けばまあ置いてあると思うんで、まあ、なかったら注文したらすぐ来ると思うんで、あの紙の本もまあ手に入りやすいし、とにかくいろんな意味で手に取りやすいのは間違いなくジャンプラス版です。こっちの絵じゃ読めないよっていう人絶対いると思うんで、そのこのまあ原作版ですよね。だから本当に原作版としてその脳内補完しながら読める人は別にまあまあ読めるとは思うんですけど、やっぱりそれが受け付けない人もいると思うんで、そういう人は間違いなくジャンププラス版。まあ一方でじゃあ原作版をおすすめするポイントとしては、さっきも言ったいまだに続いてるっていうところで、やっぱり第一部まで完走してくださった際にはそのやっぱりその、まあ、朝倉光一はじめキャラクターたちにそのなんかやっぱり感情移入してくださってると思うので、まあそんな朝倉光一とかみっちゃんとかそういう人たちが、まあ、その後どういう活躍をするのかっていうのは第2部以降で描かれている、まあ、なのでその私としてはまだ連載中っていうのもあるし、まあ、ぜひその原作版も追っかけてほしいなと思いつつ、ジャンププラス版で第1部を読むじゃないですか。で第2部から原作版っていう読み方をしちゃうとやっぱ
ぱりちょっといくつか引っかかるポイントがあるんですよね。最後におすすめの読み方ちゃんと説明するんで、ちょっと待っててほしいんですけど、要は本当にちょっとしたアレンジがやっぱりそれぞれあって、具体的に言うとリメイク版にしか出てこないキャラクターとかがいるんですよ。まあやっぱりちょっと違うんですよね、そのキャラクターの関係性とかも。まあ、なのでその原作版のその第2部以降を読みたいと思ってくださるんであれば、まあ、ちょっと二度手間なんですけど、やっぱり第1部はその原作版の第1部はちょっと軽く見直してほしいんですよね。まあ、話がつながるかなと思ってます。でおすすめの読み方なんですけど、本当に無茶を承知でもう思ったまま言わせていただくと、原作版の第1部とジャンププラス版全24巻をまず両方読んでいただいて第2部を読んでほしい。むちゃくちゃなこと言ってますけど、それは本をたくさん売ってお金が欲しいっていう意味じゃなくて、原作版の第2部以降ってある種このジャンププラス版の裏なんですよね。裏番組なんですよね。なんかちょっと説明がややこしいんですけど、その時系列で言うと原作版の第1部がこう完結しました。で完結と同時にジャンププラス版の連載決定でジャンププラス版が始まりました。でリメイク版ジャンププラス版が始まったところから原作版は第2部スタートしてるんですよ。だからジャンププラス版と原作2部はその同時並行で進んでた物語なんですよね。まあ、ある種そのジャンププラス版をすごい意識した作品が原作版第2部なんですよ。ちょっと読まないと何言ってるか分かんないと思うんですけど、第2部のサブタイトルがハイプっていう HYPE っていうスラングがサブタイトルになってるんですけど、これどういう意味かっていうと、直訳が古代広告で、まあ、言い過ぎな広告、これ飲めば10歳若返ります、これをつけてれば億万長者とか、そういう嘘の広告、言い過ぎな広告を古代広告って言うんですけど、まあ広告業界でよく気をつけろよって言われる、まあ、言葉なんですけど、それをまあ英語でハイプと。で他にもいろんな意味があって、その褒め言葉にも使ったりするんですよね。まあ、日本語もそのなんかそれ褒め言葉なんだみたいな、なんか若者言葉あるじゃないですか。そのやべえとかえぐいとか、えぐいって多分本来の意味ってそのえぐみとか、なんかまあまあ鬼いいとかさ、なんかわかんないけど、そのネガティブな言葉をなんかそう使い方によってすげえ褒めてるみたいな、まあ、そういうスラングがまあ日本語にせよ英語にせよあると思うんですけど、まあ、ハイプもそれで、まあ、熱狂的なみたいな。だよくなんかその、まあ、スニーカーとかで超プレネがつくようなスニーカーをまあハイプだって言うんですけど、まあ、そういうやつ、みんながもうあれ欲しいみたいな熱狂してるものっていう意味もあると。それがまあ物語の中で語られるハイプなんですけど、もうちょっとメタ的な、作者的にもそのハイプの意味に思い入れがあって、っていうのはなんかやっぱりあの天下のそのジャンププラスでリメイクされて、なんか本当に三船先生のおかげですごく素晴らしい作品になって世に出し直せたものなんですが、もう全部乗っかったらやっぱ自分はダメになると思ったんですよね。僕がせっかくまあ、自分でこう漫画を描き始めて、会社まで辞めて、で左利きのエレンっていう漫画を描くために辞めて、でなんかじゃあの天下のジャンププラスでこんな綺麗にリメイクしてもらったらもうそれで満足なのかみたいな。で実際なんかもう結構もうこれ以上嬉しいことはないみたいな、なんかもう結構最初舞い上がってたんですけど、でもやっぱそれはダメだなと思って、やっぱり左利きのエレンを超える作品を作んなきゃいけないというか、で、まあ、左利きのエレンを超える作品はまあこれから作るし、ジャンププラスでも新連載やるんですけど、まずリメイク版っていうものに
負けちゃダメだと思ったんですよ。なんかもうこれ意味が分かんないと思うんですけど、その、まあ、まあ、すごい変わったオナニーだと思ってもらえればいいんですけど、その、自分が生み出した、その、リメイク版を見ながら、それに喧嘩を売るみたいな、なんか、グラフィティって、その、劇中でも描かれるように、よりいいものが上書きして、で、相手もさらにいいものでお返しして、お返しお返しって上書き上書きって、そういうカルチャーじゃないですか。まあ、ある種だから、その僕の中でそのハイプって言葉が何を指してるかっていうと、ジャンプなんですよね。みんなが熱狂してやべえやべえすげえって言ってるもの、祭り上げられた存在、それを裏テーマで、あれはジャンプのことだ、ジャンプで生まれ変わってしまった左利きのエレンって作品に対してもう一発ぐちゃぐちゃなもので返してやろうと思ったのがハイプ。ぐちゃぐちゃっていうのは、その未完なものというか、完成してしまったものに対してもう一回ぶっ壊すみたいな、なんだろうな、そのリメイクって本当にもう超綺麗版じゃないですか。で、それはもちろん素晴らしい、あの読みやすいし広まりやすいし、でももともとそんな作家じゃないんですよ、僕はさ。そのもっとその意味わかんない生まれ方なんで、そのギャグ漫画急にボールペンで書き始めてネットでバズって会社辞めますみたいな、意味わかんない異物なんですよね、漫画業界からすると。で、そんな僕が急になんかリメイクされたから急にあのなんかジャンププラスの作家ですみたいな、なんかそれは違うだろうみたいなっていうのもいろいろあって、なんかその全部壊すというかぐちゃぐちゃにし直すっていう、なんかそういう意味も込めて第2部を書き始めました。で、第2部、あの結構その賛否分かれるところというか、あの基本的にあのすごい好評をいただいて終わったんですけど、あのやっぱりなんかちょっとたまに言われるのが、そのすごいジャンプを意識してるって言われて、なんかそれがちょっと残念みたいな、あの言われ方をしたことあるんですけど、そのまあそれは本当おっしゃる通りで、それはその感想は正しいんだけど、そうしてる理由が多分真逆で、なんかジャンプで連載してるからといって、なんか急にジャンプっぽい手法を取り入れ始めたではなくて、敵、その左利きのエレンのハイプの方に出てくる敵チームがすげえジャンプっぽいんですよ。そこをちょっと注目してみてほしい。で、主人公チームはあんまりそんなことないんですよ。敵がジャンプっぽいんですよ。あんまり言うとなんか本当に喧嘩売ってるみたいな聞こえ方すると思うんで、あんまり そんなあの悪意はないんですけど、そのジャンプに、ま、負けねえよみたいな、あっちがその王道少年漫画ならこっちはぐちゃぐちゃだみたいな、ぐちゃぐちゃでやってやるみたいなのがタイプです。まあ、ちょっと読んでもらえたらなんか、あ、こういう意味かっていうのが分かると思うんですけど、まあとにかくその もうすごいシンプルに、そのジャンププラス版、商業誌版じゃあんまりできないであろう変な表現、なんか賛否分かれる表現、気持ち悪い表現とか、なんかそういうのを第2部以降でやろうっていうのが、まあ自分なりのそのインディーズ出身の漫画家としてのなんか意地というか、うん、やっぱり綺麗にまとまるだけじゃ自分はつまらなくなるなと思ったので、そうしています。まあ、なので、その、もう入り口は多分もうベストはジャンププラス版。でも、あの、やっぱりそのキャラクター好きになってくれたんであれば、やっぱり第2部以降読んでほしいので、原作版のハイプ、で第3部のドープっていう方も、まあ、読んでほしいんですけど、ただその時に注意してほしいのが、やっぱり原作版の第1部は読み直してほしい。これちょっと重複すると思うんですけど、読み直してほしくて、なんでかっていうとちょっと差分があるからっていう感じでございます。で、ちょっと最後にアニメの話を、なんかアニメの続報が来ねえってすげえ騒いでくれてる人が、あの SNS とかでもいると思うんですけど、そういう人たちはその、ぜひ私の、まあ、何か SNS をフォローしていただけると、たまにあのアニメの進捗言ってたりするんで、あの僕のことフォローしてない人がそれを結構言ってるんで、あのっていうのも、そのこれあの原作版左利きのエレンアニメ化決定って、まあ、最終巻付近でこう発表になったんですけど、もう今の話聞いた後だとピンとくると思うんですけど、原作版左利きのエレンなんですよ。ジャンププラス版がアニメ化するわけじゃないんですよ。で、何が違うのみたいな感じだと思うんですけど、その、まあ、そもそもアニメってまた第3の絵柄になるじゃないですか。だからその、まあ、ジャンプ漫画とかだとそうでもないか。でも例えば広角機動隊とかも、その原作の絵と、やっぱ劇場版のあの絵って全く違うじゃないですか。
だそもそもなんかアニメになると絵柄変わるんだけど、大なり小なり、まあ、アニメの方は原作版を原作にしているっていうのが結構ポイントで、その原作版の方がお気に入りだからとかそういうのでは一切なくて、その僕本当にどっちのバージョンも大好きで、そのまあ個人的に読み返すのはこっちが、じゃあやっぱリメイクが多かったりするぐらいこっち好きなんですけど、あのじゃあなんで原作版の方にするんだ、原作版をなんでアニメ化するんだっていうのは、あのもうシンプルに そっちで打診があったっていうのがまあ一番と、でもその後に多分僕があのなんかジャンププラス版じゃないとやんないとか言ったらまあ話違ったかもしれないけど、なんでじゃあそれ受けちゃったかっていうと、やっぱさっき言ったそのぐちゃぐちゃが残ってるんですよね、原作版って。完成度で言うとやっぱり絶対こっちなんですけど、なんか原作版の方がカオスなんですよ。でそのカオスでぐちゃぐちゃしたものがアニメになった時にどうなるんだろうっていうのがすごい興味あって、で実際その声かけてくださったアニメの制作サイトもやっぱりそれに興味があると、原作版のあの意味が分かんないパワーは何なんだみたいな、なんかそういうので声かけてくださったので、まあでもね、このこれがどうなるっていうね、このこういう絵がどうなるっていう怖いもの見たさもあるし、いや もちろんそのなんかこの絵下手さを再現するわけじゃないんだけど、そのこの荒々しいなんか変な怨念みたいなのをアニメになった時にどうなるかっていうのはもう非常に楽しみです。はい、なのであの実はそのなんかちゃんと見るとそのアニメ化するのは原作版の方であるっていうのはちょっと思っといてください。でもちろん二船先生とかもあのいろんな形でそのアニメの方にあの力を貸してくださってるんで、あの もちろんそのみんながハッピーになる作品になると信じてるんで、実際ねアニメ化されたら絶対こっちも注目されるしね、やっぱ両方楽しんでほしいっていう気持ちが、まあ、常にあります。まあ、ただその両方ねやっぱり売っちゃってるんで、その片方しかもう今売ってないとかだったら僕も押しやすいんですけど、両方売っちゃってるんで本当は両方読んでほしい。はい、っていう感じでちょっと長くなりましたが、今日は原作版とリメイク版ジャンププラス版の、違いと、まあ、おすすめの読み方っていうのをちょっとお話しさせていただきました。他にもなんかこういうことを説明してほしいとかなんかリクエストありましたらコメント欄にください。チャンネル登録グッドボタンも、ぜひよろしくお願いします。じゃあありがとうございました。